姫香ちゃん、はい、この機械がセルフ脱毛の機械ですか？はい。これって操作やっぱり難しいんですかね？いえ、簡単です。どんな風に使うんですか？部位、施術の箇所を選択してもらって、で、もうあとは押してもらって、打つだけです。このジェルを必ずつけるんですかね？ジェル必ずつけてください。ジェルってなんでつけないといけないんですか？肌トラブル防止のために、保湿成分とかも入ってるので、必ず塗ってから